はい、どうも皆さん、こんばんちは。元気かしらね。突然ですが皆さん、キロ速が一番速いアスロットライフルご存知かしらね。いろんなアスロットライフルがあるんだけどね、その中でも頭一個飛び出たのがこれ、ででん、おでん。実はこのおでんのタイムトゥーキル TTK メタンコ速いのを見てちょうだい。これ 0.150 で、他の武器でもね 0.15 を叩き出せる武器があるんだけどね、これを M16。 ただ M16 はね、しっかり3点バースト的に全部当てないとね、タイムトゥーキル出せないからね。ほんで今の高速レベル環境で環境武器たちを打ち勝つにはね、結構バースト武器は厳しい状況にあんのよね。ところがどっこい、他の武器でもね、このタイムトゥーキルを大きく上回ってしまう武器があんのよね。これを ASM10。 もうこのアタッチメントはね、ヤバたねんよね。ブランソン、これ見てちょうだい、 0.133 よ。これはほんの早すぎでしょ。だがしかしよ、このタイムトゥーキルを叩き出すにはね、私ぐらい上手いエイム力がないとね、初段からしっかり当てれるぐらい上手くないとね、ダメなんだよね。でさらにこれを大きく上回ってしまう武器がこちら、 HVK。 まあこれ見たらわかるや、 0.084 ぶっ壊れだー。まあただ実戦でね、ヘッドニアス連発で当てることでなかなか至難の技だからね、まあまあないと思うのよね。ということでそんなこんなでパンのことで、やっぱりこのキル速最速武器アスロットライフルはね、このおでんで似合っちゃうわけですよ皆さん。20メーター以降で水落ち下に当たっちゃうとね、3圧球になっちゃうから、それが注意が必要よ。もう3圧球になっちゃったらね、マジで打ち負けちゃうからね、みんなそこ頑張ってエイム鍛えてちょうだい。ということでそろそろランクマッチ見ていくわよ。口寄せの術、ディスコードサーバーメンバー募集中。さあ、マップはニュークタウンのハードポイントで、ここはもうおでんでんがかなりマイルマップだからね、しっかりやっていこうよ。そしてこのおでんの私のカスタムね、これちょっとね、LMG っぽく動いた方がいいかもしんないので、ちょっと M 速度めっちゃ遅いから待って、もう一回押し、ちょっと待って、キョンカンって結構強いかもしんないので、もう相変わらずスイッチブルーとかメタンコ多いんだけどね、まあいいわ。このおでんでね、しっかり、これこれこれ、敵がいくら環境武器使うがね、こっちは2発キルの王様、キル族の王の中の、あれキルされない。さあ、このマップの第3拠点をね、しっかりリス管理をすれば簡単に勝てちゃうからね、全部拠点取れちゃうからね、こいつが強いのよね。とりあえず、あの中国人か韓国人かわかんないけどね、日本人かわかんないけどね、あいつをやっちゃえば勝てるわね、間違いなく。もう敵の中でもね、あいつだけがなんかね、光ってんのね、暴れてんのね、スイッチブレードか GKS かわかんないけどね、CBL4 か。もうその昔の派遣武器なんかね、このおでんの前じゃー通用しない。いやもうこれはね、火力あるやつがどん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 戦力前上げていくしかないもんね。1カット、いる、カバーしていく。2カット、よし、いけ、オッケー、オッケー、いいね、いいカバーの見方。味方も結構ね、頑張って動いてくれてるの。おっしゃ、3カット、こいつ3カットでかいわよ。からもこの2回を制していけば、一攫千金、そして私は石油王になる。いや、これちょっと本当にね、メタンコいい勝負しすぎでしょ。まず、しかと、あの2回のやつまずカットしていく。ここでね、リスカしていくよ。いや、打ち勝った。からの、ここでね、リスカしていく。このカット結構バレないので、ね、2カット ?3 カットリロードしていって、抜かした。いける、いける、残さない、4カット、5カット、いや、弾がね、弾が足んない、カバーして。まあ、今はさすがにカバーは無理だったわね。ごめんなさいね、味方さんね。UAB、なんでこのリスポンなの。いや、なんかこのサングラス野郎、なんかさっきからメタンコいいとこ切りしてくんな。ちょっとこいつマジでいじめたるわ。もうこの伝説の3人と呼ばなかったおかまがね、ターゲット決めたらね、ずーっと掘り続けてるからな。行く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 って言って言い続けてもね、ずーっとピストン止めねえから掘り続けてるからな。どこじゃ、いたいた、1カット、どこ、まだ来る、まだ来るか、来るね、後ろ変わっていく、2カット、あのサングラスのとこ、サングラスのとこ、いたいた、サングラスいたいた、いや、こいつやっと後で、おーさあ、どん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 でリス狩りしていくわよ。ここでね、リス狩りやめちゃったら絶対、取られちゃうからね、拠点ね。来るわね、どんどん来るわね。一回目隠れて、よし、ナイスカットね、ナイスキル。あ、ほんとね、どのマップでも同じなんだけどね、もうリスポーンの把握さえすれば、マジでね、もうプレイスタイル変わるしね、もうキル数の桁違いになるからね、マジでね、みんなリス把握だけはちゃんとした方がいいわよ。もうリス把握だけすれば、マジでね、もうエイムが良くなくても簡単にキルできる。なんでかって、だってね、
無防備なやつを簡単にねいじめることができちゃうからよ。もう私ド S のこのおかまいたちはね、最高のご飯時をね、朝飯をね、夜飯をね、夕飯どっちでもいい、何でもええわ。さあちょっとピンチだからね、ここで肩待ちしてきまして、さあ草むらの吉森吉森でもないわ。よしカット、バレてない、スワンプ出していまして、バレてない。いやもうこれは価値格でしょ。ここでちょっとね、ちょっとしっかり距離を置いていって、 UAV 出してヘリガンナ持たしてって、ここでね締めね。このタイミングでヘリガンナを見た敵はね、戦意喪失するでしょ。ここで一気に私がね、叩きのめしたら、おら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 終わっとるかな。いやちょっと待って、50キロやば、谷園ね。もう一試合行くわよ。ブエー、なんだこりゃ、全員ストリーマーモードやないか。まさかこの子たちプロじゃないでしょうね。プロだと私逆にね掘られちゃうわよ。じゃあなさそうね。これなら安心して敵をね、キルしていけるわ。まずは2カット目。同じ敵が来たわね。私を倒そうと思って、ここには無理よ。絶対私には勝てない。もう私もね、強ポジにいるからね。さて問題です。生身の人間と、鉄板の鎧をかぶった人間、どちらが強いでしょうか？答えは簡単、ででん。鉄板の人間。いやもう相変わらずも SMG をね、スイッチブレード P90。 もう頭が痛くなってくるわ。もう目回ってくるわ。もう関係ないわね。それはやってく。1カット2カット、よし行ってくれ味方、敵を蹴散らせ。いやいや、開いてる、オカマブボード。待って、なんか来てるわね。ちょっと来てる。1カット2カット、いやいい反応だわ、いい反応だわ。これなかなかまだ来るね、絶対来るね、来るね。2カット目、3カット目、4カット目、こいつだったらかっこいい。いやちょっと待って、これのマッチはちょっと不景気だわね。さすがに5人強いやつが溜まっちゃうとね、マジで勝てないのよね。まあ味方もまあ強ければいいんだけど、多分ね味方あんまり強くないと思うのに、あんま見たことないからね、このメンバーたちね。ワンチャン他のサーバーの民かもしんないわね。本当にね全然見たことないのよこの子たち。まあもちろん敵もそうだけどね、この敵のアイコンとかもね本当見たことないのよね。どこのサーバーかしら、あるいは最近始めた COD モバイル民かもしんないわね。大空戦どこ、指とか、くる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 、よし、ナイスカット。うおー、すごい、やらんかい、味方やらんかい。くるよくるよ、警戒しろ、引き続き警戒しろ。くるぞ、来た来た来た、くるって言った、くるって言ったんだ、くるって言ったんだ。ナイスカット、味方来て、早く来て、カバー来て、無理無理、一人じゃ無理だって。これ耐えてる。出てこないな。オカマボール設置型見えたわね。逃しはしないわ。もうあそこに逃げた敵はね、私のトリコ、おトリコ、おトリコ、男子。まあちょっと何言ってるか分かんないけど、こっから突進していこうよ。いやいいキルで、弾薬ボックス、何の弾薬ボックス。出した意味なかったわね。残念だけどね、速攻キルされちゃ意味ないわね。よし、ナイスカット、味方ここ絶対バレないからね。来た瞬間にね穴開けてるわ、耳にね。ナイスカット、いやもう、あ、耳もう穴開いてるか。ははまいわ。いやこれ頑張って入らんとまずいな、負けるで、これ負けるで。いや待って、これ行くしかない。ナイスカット、ナイスカット、味方いいね、リアクトがいいね。いやいいぜ、耐えるぜ、全力でカバーするぜ。いる、どこ、こっち来てるっしょ、いるっしょ、キーティック巻いて巻いて、だー、いけ味方、入ってくれ入ってくれ。ちょっと時間を稼いで、もうちょっと時間を稼いで、1秒でいい、2秒でいいから時間稼いで。ということで今回の動画は以上よ。高評価、チャンネル登録、お願いね。バイバイゲーヌ。